入ったよいっぱい。今日の超過じゃないですか。マジいらないけど。捨てようか。息を捨てる。キャスト。糸が切れるか、こいつが切れるかの問題やろ。そうですね。いや、多分糸が切れる。それほど薄いけどな、ほら。外れんのこれ。身を切るとかですかね、あと。切れんことない。ああ、落ちた。ご視聴ありがとうございました。